まずはタイガースの先発メッセンジャー甲子園のマウンドに上がります。さあドラゴンズ打線相手にどんなピッチングを見せてくれるんでしょうか。赤星さん、バッター目線で相手ピッチャーの立ち上がりどこに注目されているでしょうか。そうですね、どれくらい投げたいところにコントロールできているかに注目したいですね。あ、なるほど、制球力ということですね。打ちました、痛烈、これはどう、一二塁間を破る、先頭バッターを出してしまいました。ノーアウトランナー一塁です。バッターは2番に入っている平田、ヒットでランナーを一塁に置いています。走ってきた、キャッチャー送球して振り込んでアウト、盗塁失敗、見事に盗塁を阻止しました。まあここは当然警戒してましたからね。このアウトは大きいですね。はい、先制のランナーいなくなりました。キャッチャーの送球が早かったですよね。そうですね、ライト方向流しました、これはどうだ、糸原、ツーアウトになりました。3番バッター高橋、ツーアウトランナーありません。最初は変化球持ってきました、ストライクです。あー、いいボールでしたけどね。膝元変化球がわずかに外れています。変化球で空振りを取ります。スリーアウトチェンジ。この2回表に入ります、ドラゴンズの攻撃、4番バッタービシエド。タイガース得点に動きはありません。0対0で2回を迎えています。さあ里崎さん、まだ序盤ですからね、ここからですよね。まあバッターもまだ様子見ている段階でしょうからね、2巡目以降どう抑えていくかでしょうね。なるほど、さあここからどう抑えていくかも注目です。変化球空振り、ワンアウトです。5番バッター阿部、メッセンジャー、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。ファウルになります。ここはボール球を振らせたいですよね。なるほど、さあ何を選択してくるか。この球は外れています。変化球で空振りを取ります。ご覧いただきましょう、最後は三振を奪いました。打順は6番福田、ツーアウトランナーありません。引っ張った、ボテボテ、サードが前に来る、一塁アウト、スリーアウトです。この回ドラゴンズ三者凡退です。0対0同点です。里崎さん、ここまで両ピッチャーともに素晴らしい立ち上がりなんですが、いかがでしょうか。まあそうですね、お互いに理想的な立ち上がりですよね。本当にそうですよね、素晴らしいピッチングが続いています。さあ外してくるのか、変化球空振り、まず一つアウトを取りました。バッターは8番キャッチャーでマスクをかぶっている加藤、メッセンジャー、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。ファウルです、ノーボールワンストライクです。インコース決めてきた、ノーボールツーストライクです。打ちました、ボーア、アウト、際どいタイミングでしたが一塁アウトです。次はピッチャーの打順ですが、先発の梅津がバッターボックスに入ります。ピッチャーが相手でも気を抜かずきっちりアウトを取りたいですね。そうですね、いいところに決まってますよね。インローへキレのある変化球が決まっています。ノーボールツーストライク、低めの変化球は決まりません。落としました、外れます。これもファウル、見逃し三振、スリーアウトチェンジ、はまった今日の勝利でした。勝ったタイガース、接戦をものにしました。